リー、春だ。我が生涯を清く過ごし、我が務めを忠実に尽くさんことを、取り扱える人々の指示のすべて。どういう看護師になりたいと思ってきたのか、それが原点である。そこを忘れずにですね、そういう皆さんが思い描いたそれ以上の看護師になるということを忘れないでいただきたい。これ新中学病院を私はご協力をいただいて作ります。よってその時には皆様方の本当にお力が必要になるわけでございます。この実習で多くのことを吸収し、クラス一丸となって協力し合いながら取り組んでいきたいと思います。思いを汲み取れるような看護師になれば、患者さん自体も喜んでいただけるのかなと思うので、その思いやりという気持ちは忘れずに看護の道を歩んでいきたいなと思いました。